プラスマ50回おめでとうございます。歌を歌ってます立花えりかです。アイドルの徳野大輔でございます。シンガーソングライターの有松絵里です。カラスマ50回記念ということでおめでとうございます。カラスマに育まれ、生きてまいりました立花えりか、めでたくですね10月30日にバースデーライブを開くことになりました。カラスマが生んだ立花えりかをぜひ、よろしくお願いします。ぜひ遊びに来てください。よろしくお願いします、はい、ということで立花えりかでした。徳野大輔でした。有松絵里でした。ドロー。